何がボロボロにでもなったにゃ。爪研ぎはとっくの昔にボロボロにゃ。猫用おもちゃを壊したにゃ。3年前に壊したの、まだ買い替えてもらってないにゃ。恐るべし北条の女主人の福利厚生。で結局何が底辺にゃ。白髪頭がマリモを倒したらしいにゃ。にゃに、ウサギってマリモ食うんだにゃ。そうにゃ。切って燃やして最後まで美味しくいただいたそうにゃ。ああ、そうやって少年のお尻は大人になっていくんだにゃ。次回断町小町で日が暮れて、第6話白ウサギの足と書いてラビットフット、ハクトの足と書いてラビットフット。さあ休憩時間にゃ。仕事してるの見たことないにゃ。ここからは断町メモリアフレーゼのコーナーにゃ。にゃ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 。今週ゲームに登場するキャラはこちらにゃ。断メモで検索。